4月13日月曜日の開運メッセージです。今日のワンポイントメッセージは、はい、こちらです。こちらは客観的です。客観的な視点持ててますか？渦の中にいると見えないこともちょっと意識を客観視する、トータルで見てみることをしてみてください。そうすると今まで見えなかったことも見えてくることも多いです。今日のワンポイントメッセージは客観的でした。それではまた。